職人やろ。職人やな。顔真っ暗い。ちょっと子供お風呂入れてるわ。あ、ほんな。二人とも。あ、今な。お、楽しい。うん、それ入れて。これな。ちゃちゃん、これ入れて。手で入れ。あ、そう、そっちまで使う。いいよ入れて、ポイって。はい、上手。燃えてないな。ふーして。貸して。スプーンとフォークより掴むのうまいで。
それ危ないんちゃう？あちあちやで。お風呂入りました僕。あら僕すっきりやな。なんか落ちてきた。虫。ガー。あ、分けた分けた。先生、火加減はどうですか？グー。オッケー。まだ足りひんの、そこは。もうちょっといる？なるほど。あ、先生、でも分けましたね。あ、怖いね。助けたらママ。めっちゃ飛び出してる。そうやで、さっきから飛び出してる。もう完全に沸騰してるから。飛び出してる。コーヒー炊けました。ありがとうございます。